あれっすね。こちらは豊島区役所感染防止のためマスクを着用し、こまめに手洗いを行い、密なる場所を避けましょう。ご協力をよろしくお願いいたします。こちらは豊島区役所です。感染防止のためマスクを着用し、こまめに手洗いを行い、密なる場所を避けましょう。ご協力をよろしくお願いいたします。こちらは豊島区役所です。感染防止のためマスクを着用し、こまめに手洗いを行い、密なる場所を避けましょう。ご協力をよろしくお願いいたします。こちらは豊島区役所です。感染防止のためマスクを着用し、こまめに手洗いを行い、密なる場所を避けましょう。ご協力をよろしくお願いいたします。こちらは豊島区役所です。違法な着地を受けて立ち入らせた店舗にも罰則が規定されます。路上で渡したお金は絶対戻ってきません。着席には
40分3で飲み放題やっております。お待ちしております。ご通行中の皆さん、客室に注意してください。客室の言葉は全部嘘です。どうぞです。いかがですか？メニューご利用は。ここで私が送ります。はい、戻ってきます。かなり大きく発生しています。直ちに客引き行為は違反である。直ちにやめなさい。こちらは路上3客引きをもってした客待ち行為を規制するほか、違法な客引きを受け報道するのはあなたです。こちらは警察署です。客引きは店を案内するスピードでお金を騙す。あとは何そうです。店は何も知らない。客引きは無関係だと言います。結局、暴動するのはあなたです。こちらは池袋警察署です。